足真っ黒けになってますね。でもまだ水多いな。水多いっすね。皆さんこんにちは。今日は7月5日日曜日、朝9時40分です。5年と動画に上げたところなんですが、いやかなりまだ増水してますね。この勢いだとついてないですね。いやー水多い。初日に昼過ぎから入って釣れたところへ入りたかったんですけど、車が4台ありまして入れないのでこう来てみたんですけども、いやいやいや水が高すぎですね。あ、ここらはでも、あ、この辺りは釣りになるかな。まあ、このここかこの紙をやってみたいと思います。今日はもうこれ以上増水するようなことはないと思いますので、この辺りをやってみたいと思います。ここ普段緩い縁になってるとこなんで、かなり多いですね。ここからもうトロになって縁ですからね。そうですね。いや、鼻がかり。鼻がかりですよ。これいいや。あれの子悪いな。口がかり。まだここ売ってないんだよね。この白泡のあそこいい石があるんだよ。あそこの白泡の
皆さん、あの天然愛の養殖の見分け分かりますか？ここに点があるんですけど、1、2、3、4つ、これが水平に揃ってる。これは天然で、養殖はこうずれてるんですけど、これは 100% 天然です。これ強い線にはいいやつだけど、岩盤なんだよね。そこキラキラやってんですよね。そこの。
本日の釣果です。片手だと数えられないんで切ります。